皆こんばんは。山梨発虫ネタコポップバンドピヨピヨクラブでございます、この世にあまたあるですね虫をですね、一匹一匹歌にしてお届けしているピヨピヨクラブでございます。一匹目はですね、皆さんですねそこら辺のですね、木の枝を掴んだらですね七節だったって、ね、苦い経験があるかと思いますがですねそんなですね七節の生態を歌にしてみました。七節忍法帳。吹かれて踊り七不思議ゆらり揺られてこのまま到着。こら木の枝刈りや七不思議かけど動かなきゃわかんない、hey!こら木の枝かいや七節かけど動かなきゃわかんない。ダイバーグハッスル陰の芝のように足を蹴ろう。ペパーミントの駅を駆けろう。ド派手にした腹を見せろう。羽を広げて空へ舞い上がろう。少し太けりゃそれは七不思議。何が出れば七不思議もどき。バックの時間でその絵で七不思議。羽がなければ七不思議もどき。少し太けりゃそれは七不思議。いやそう、おとみ久しぶりだな。鳥に続かれ踊り七不思議。体曲げずりこのまま到着。こら木の枝刈りや七不思議。けど動かなきゃわかんない。わかんない。やっぱり木の枝かこの色にバターそのまま置いておきゃわかるかも。あっちー七節忍法帳でした。こんな感じですね、一匹一匹、懇切丁寧にですねお届けしているピヨピヨクラブでございますね。そうですね、とりあえずですね、今回ここ
に立たせていただいたんですね。12周年の、ね、記念すべき、ステージにですね立たせていただいたのはですね、ここにですねちょくちょく現れてですね、私ですね山梨からここに来てですねいろんな人をさらってですね山梨ですねのステージに連れていくというですねなることを成り上げとしているものでございます。で今日もですねもう大好物の人たちがいっぱいいてですね本当にさらっていきたいんですけど、とりあえずですね、まあ、自分ら の, 演奏もありますので、とりあえずその後ですね皆さんね気をつけていただければいいかと思いますけどですね。で2匹目はですね、そんなですねここでさらったですねハチドリアミタさんにですねちなみにですねハチドリアミタさんですね4月7日にですね山梨の桜座というところですねチンのユニットですね、先ほど大和田さんもですね一緒にね出ていただけるチンのユニットでいただけますのでですねそんな感じで人さらいをなりわいとしているピヨピヨクラブでございますがですねそうですねアミタさんに影響された、まあアミタのシャンソンなんですけども、私はですね単語でいこうと思います。単語で虫といえばダンゴムシということでダンゴムシ単語。たびく姿道が地産一方息子は目もくれず芝生でうごめく黒い丸を見つめよダンゴムシダンゴダンゴダンゴおさわりおことわり丸くなったらダンゴ踊れないダンゴムシダンゴダンゴダンゴ七つ色甲殻類思うようにはダンゴ踊れないダンゴムシダンゴダンゴの間に手を伸ばし間近でつまんで自画自賛めっぽう息子はチョコ好きでそのままその手で黒い丸を口へダンゴムシダンゴダンゴダンゴおしゃぼりお断りお口の中じゃダンゴ踊れないダンゴムシダンゴダンゴダンゴ七つ色甲殻類思うようにはダンゴ食べられないダンゴムシダンゴと足が開かれてダンゴムシ丸まった体伸ばしてダンゴムシ息子の下はステージへダンゴムシなりそうもないからさあ出てきてダンゴムシダンゴダンゴダンゴおさわりお断り丸くなったらダンゴ踊れないダンゴムシダンゴダンゴダンゴ七つ色の甲殻類思うようにはダンゴ踊れないダンゴダンゴムシダンゴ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 ムシダンゴダンゴでした。
ムシの、ね、単語をお届けしたところ ですね、次はですね、ダンゴムシの単語といえば次はですね、マイマイかぶりの仮面舞踏会でございます。皆さんマイマイかぶりってご存知ですか？カタツムリをですね、カタツムリの殻に頭を突っ込んでですね、カタツムリを食べるというその姿が、なんていうの、マイマイをかぶってるということでマイマイかぶりという名前になっております。それがですね、私にとってはですね、仮面舞踏会に出かけていくですね、男女の出会いを求めて出かけていく姿に見えたので、そんなね、マイマイかぶりの仮面舞踏会の曲を作ってみました。そこでですね、皆さんにですね、ご協力いただきたいのはですね、ここでですね、まあこれもなんかアミタさんのパクリみたいな感じですけどね、拍手をお願いしたいですね。タッタタッタタッタッタさあいきますよ、せーの、タッタタッタタッタッタ。これがですね、サビになると永遠に続きますのでですね、皆さんね、頑張って叩き続けてください。マイマイマスカレード。月に上がり頼りに歩き出す片つぶりまとまり応じて目の前の私はうさもしで俺らはここにマイマイかぶり。はい、タッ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 タマイマイマスカレード、アイマイマスカレード、マイマイマスカレード仮面の下で。ありがとうございます。呼ばなかい死体に噛みついて殻の中すべてを感じたい目の前のボディを溶け出して頭を進めるマイマイかぶり。はい、マイマイマスカレードアイマイマスカレードマイマイマスカレード仮面の下でを求めて仮面の俺の中仮面の下からあなたを待ち続けて止めない私を歩み続けてここへ。はい、一休み。アリに育ててもらった幼虫のうちは幼虫からサナギの間アリに育ててもらってアリもですね自分の
子供だと思って海外しく育てるんですけども、それがですね、やっぱり蝶になった瞬間、アリもですね、あ、騙されたと気づくわけですね。でですね、羽を広げた瞬間にですね、アリがですね、一生懸命蝶が脱出していくところを追いかけていくわけですね。で、まあ、うまく逃げられれば蝶として生きられると。で、捕まってしまうとアリに食べられてしまうと。そんなですね、黒しじみ蝶のですね、さなぎのですね、困ってる、どうしようっていう、ね、困ってる気持ちを歌にしてみました。アリサと入り人黒しじみ。ちょっとこのコップ抜け出していつの間にオンボ出ちゃったかしら。あらやだわ、ちょっとこのコップの大きいわ。みんなみんな一緒にお家に運びましょう。まだ気づいてないよ、まだ大丈夫だよ、まだ僕くれていいよ、まだどんもどんもどん。よいしょよいしょ、もうすぐあなたのお家だわ。お友達と一緒におねんねよ。よいしょよいしょ、あらあなたちょっと狭いわね。お友達はゆったり寝てるなり。まだ気づいてないよ、まだ大丈夫だよ、もっと僕くれていいよ、まだまだまだ抱くために抱きし続けてるよ。僕が蝶であることを、サナギになったら水は出せないんだけれど、匂いはまだまだいけるよ。守り続けてくれ、黒しじみ蝶になったら。やだわ、ちょっとこのこったら硬いわね。ふわふわの白いお肉じゃなくて、あらやだ、茶色になって動かない。大丈夫かしら、このままで。まだ気づいてないよ、まだ大丈夫だよ、まだ僕くれていいよ、まだまだまだ、まだ抱くために抱きし続けてるよ。僕が蝶であることをさなぎになったら、水は出せないんだけれど、匂いはまだまだいけるよ。守り続けてくれ、黒しじみ蝶になったら。新生姜の赤い T シャツを着ても、ピンクか着てますよね。岩下の新生姜にはコチニール色素は含まれてないですね。ないですね。皆さん、コチニール色素ってご存知ですか？かき氷のシロップにですね、含まれてるですね、貝殻虫をすりつぶした赤い色素でございます。食紅はね、食紅で コチニール色素って書いてれば、大体みんな貝殻虫を想像していただければいいと思います。
そんなですね、内緒の、内緒をばらしてしまったんで、その歌を歌いたいと思います、内緒のこっちにいる。内緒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 あの子のことよ。何年生まれのこっちにいる。長男の色も不思議に決め、養殖されるなれスペインと日本をもたらした。
しい時間もあとわずか、あと、ね、残り2匹ですがですね、2匹で1曲なので皆さん大丈夫です、ご安心ください。ですね、少量バッタを捕まえたら少量バッタもどきだったとかですね、カマキリを捕まえたらカマキリもどきだって偽物を捕まえたら苦い経験皆さんあるかと思いますですね、そんなですね苦い経験皆さんドキドキしながら共有しましょう。もどきドキドキもどきドドキドキな感じ、ラストもどきドキドキ、僕は見つけた青く光る、ずっとした顔、細長い触覚でスマートな体の少量バッタ、ついにこの手に捕らえたやつ、茎の後ろに隠れてたけど顔はなんだか太く短いけれど、よく似てる、いきますよ、もどきどきどきもどきどきもどきどきどきもどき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 、見ると遠距離だけど何かが違うはず、もどきどきどきもどきどきもどきどきどきもどきどき、きっといつかわかるはず、見つけたその時も三角の顔、大きな二つの目、肉食の王者、トラのカマキリ、ついにこの手に捕らえたやつ、カマの構えが後ろよりだけど体の色は青くはないし、けれどよく似てる、まだ見ますよ、ドキドキマラキラ、マラキドキドキマラキラ、ドキドキ、見るとそっくりだけど何かが違うはず、もどきドキドキマラキラ、もどきドキドキもどきドキドキ、きっといつかわかるはず、本物のカマキリ。本日のぴよぴよクラブベース亀甲縛りの本田さん、パーカッションコクさん、ボーカル岩下の新生姜エリ様、ボーカルギターアクでございました。少量バッタのもどき、こいつはヤコとバッタの間、オオカマキリのもどき、こいつは小さいカゲロウの仲間、こいつら自身は本物なのに、なぜに分けたがる、もどきどきどきマラキラ、もどきどきどきもどきどきどき、見るとそっくりなのに何も違わないのに、もどきどきどきマラキラ、もどきどきどきもどきどき、きっといつかわかるはず、本物のままの気もないさ、もどきどきどきマラキラ、もどきどきどきマラキラ、よく見るとそっくりなのに何も違わないのに、もどきどきどきマラキラ、もどきどきどきもどきどき、